かったはずだ。お風呂なんです。こちらね、シャワーなんですよ。すごいいい作りですね。こちらのお部屋は和室なんですよね。和室、これは和室のトイレなんですけど、こちらのホテルはですね、伊勢神宮に一番近いんですよ。一番近いみたいなホテルなんですね。だからね、少しね、間取りは抑えた感じなんですが、本当に近いんですよ。伊勢神宮に歩いて行けるんですね。すごく綺麗。お風呂が高級なんですよ。ちょっと見てみましょう。これはね、本当に心が落ち着くんですよ。
今度ここでねください。ちょっとアングル変えて。
ててれててれて、おい鳥がてれてれれれれ、ちょっと喜んでる。ちょっとこっから先は分かんないんですよ。もののけ姫です。大神様と獅子神様と来ましたよ。来てますよ、大神ね。心理欲です。おります。獅子神様の生まれ変わりと来てますよ。もののけ姫ですよ。これ美味しいですね。このね、おこげせんべいの伊勢海老のおこげせんべい部屋に置いてあったんですけど、これ美味しいですね。すごく。ゴディバね。ゴディバアイスクリーム。真珠橋だ。真珠の橋なんだね。サミット一本橋5500円、1万1000円のサミット一本橋もある。すごいな。今日泊まってた場所3泊できますもんね。3泊2人でどこ？この金額払ってたら今日泊まったシーサイドとかはいはい。3泊できちゃいますよ。はいどうぞ。運がついたかけ運、かけ運、かけ運。車の取っ手のこう内側についてて、外側は何もついてないのに驚いたっすね、マジで。こんなことあんのって感じでしたもんね。いや驚いたよ。どんなに小さな愛にいつも気づけるか。
んなにたくさんあれなのに本当にいつも気づけるかよーしたどり着いたぞ敬吾向こうの山に行った。うんこれまずいからね。えいや、今日はいいんだ俺。今日はいい。この高級なたどり着きますよ自分は。あと1時間ぐらいで開票です。もうちょいかな、6時とか9時なのかな、ちょっと分からないんですけど、今4時ちょっと回ったところぐらいですね。16時を回ったところぐらいなので、ありがとうございます。皆さん小山敬吾よろしくお願いいたします。大田区議会議員立候補です。藤が咲いてるんですね。